では、日本語の形態素解析について、学部3年の稲岡が発表します。まずはじめに、この発表数にあたって参考にした書籍2冊について紹介します。左の、書籍を、基本的に参考にして、一部この右の書籍を参考にいたしました。で、今回発表する内容について説明します。まずはじめに、形態素解析がどのようなものを行うのかというのについて説明します。次に、形態素解析に用いられる単語辞書というものと連接可能性行列というものの2つを説明します。次に、その2つのものを使って形態素解析を実際に行った時に行って、候補、この形態素解析の結果の候補というものの列挙について説明します。そして、その結果の候補から実際にどの候補が一番いいのかっていう、その解を決定する方法について説明します。そして最後に、未知語というものについての説明と、その処理方法について説明します。まずはじめに、形態素解析についてです。形態素解析というものは、主に文を単語ごとに分割し、その文の中に出てくる単語の品詞や活用といったものを認識するという処理になります。今回は、このお金で買えない価値があるという文章を、形態素解析を書籍どのような風になるのかっていうのを説明します。まずはじめに、あの文を単語ごとに区切るという作業です。単語ごとと、例えば、ここで言うと、お金でといった風に、その単語ごとに分割っていう作業を行います。そして、各単語について、その単語がどのような品詞であるかというものを認識します。そして最後に、動詞などの場合は、活用というものがありますので、それがどのような活用であるか、ここで言うと、変えっていうのが下一段活用の未然形であるとか、あるっていうのが五段活用の終止形であるというような認識を行います。次に、形態素解析に用いられる単語辞書というものについて説明します。単語辞書というのは、その単語の表記、品詞、活用などを記述した辞書になります。で、実際の形態素解析に用いられる単語辞書には、これらの他に、読み仮名であったり活用形といったものが含まれている場合があります。次に、連接可能性行列というものについて説明します。こちらも形態素解析に用いられるものなんですが、こちらはどのような品詞の単語が文中で連続するか、連続してもいいかというものを表すものになります。例えば、動詞の後に名詞が来ることはあるのかといったものを見るためには、動詞と名詞の重なった部分を見ます。ここだと1なので、それは あり得るということになります。例えば、他には、例えば動詞の後に助詞が来るのかといったもので、ここでは0になっているので、それはないということが、この連接可能性行列で表すことになります。次に、その単語辞書と連接可能性行列の2つを使って、実際にこの寝たら元気になったという文を形態素解析する流れを説明します。まずはじめに、文頭、寝たら元気になったの文頭を見て、その中、文頭で、単語辞書に当てはまるものというものをはじめに、列挙します。ここでは、寝という単語と、寝たという単語と寝たらという単語が、単語辞書にあったことを想定します。で、次に、例えば、一番上だと寝までは言っているので、残りはたら元気になったなんで、そのたら元気になったの文頭を見て、さらに単語辞書から単語を探し出します。今回の場合、それでたらが見つかったとします。すると、このように、線をつなぎで、表現します。この線、その単語と単語のつなぐことを、つないでいることを、連接というふうに言います。他にも、寝たの後に、らが、寝たっていうところに住んだので、残りは、ら元気になったなんですけど、そのら元気になったの文頭を見て当てはまる単語を辞書から探し出して、今回はらということにしました。ただし、ここで連接可能性辞書を見てみると、連接可能性行列を見てみると、動詞の後の助詞はあとないということになっていますので、この、連接はなしということになります。
そして、寝たらの場合は残りは元気になった、寝たら、名詞の寝たらと、動詞の寝たらが、同じところまでいっているので、残りは元気になったっていう文なんですけれども、元気になったの文頭を見て、当てはまる単語を単語辞書から探し出して今回は元気というふうにしました。で、同じようにして、文の最後までやるとこのような、構造が出来上がります。このような構造をラティス構造と言いまして、この表現をこのような表現方法をラティス表現というふうな言い方をします。で、このラティス表現で分かることは、文頭から文末まで、どのようなパスっていうか行き方があるかっていうのを考えています。例えば一通り目はこの文頭から文末まで、寝たらという名詞と、元気、そうですね、この書いてあるとですね、こういう、道筋があります。他にも、こういう道筋があったり、こういう道筋があったり、こういう道筋があることになります。この4つが、携帯素解析結果の候補になります。で、これらの解析候補から実際にどれを解として出力するかという問題があります。で、今の方法だと4つが全て、同じように見えているので、どれにするかって迷うんですけど、ここで先ほどのラティス構造にコストを、足すという処理を行います。そのコストを加えまして、一番コストが低いその解析候補を、解として出力するといった方法があります。これをコスト最小法というふうに言います。他にも、解を決定する方法はあるんですけども、こちらのコスト最小法が最も用いられていると言われている、方法です。で、実際にコスト最小法を使って、コスト一番低い、コストの低い候補を選ぶところまで説明します。で、先ほどのラティス構造に、コストをこれ今1ってあるんですけど加えています。これは、単語と単語単と一つの文章がたくさん、細かく単語で細かく区切れすぎないように、この連接に1というコストを加えています。全ての連接に1というコストを加えています。で、ここだと全部1なんですけれども、実際には例えば名詞の後に動詞っていうのは、来ないことはないんですが、ちょっと来にくい、ほとんど来ないっていうことで、ここの名詞と動詞の間の連接を、1ではなく、4にしています。あと、これは連接のみにコストを足している、入れているんですけれども、実際の単語自体にも、コストを追加します。例えば文章の中で、出やすい単語と出にくい単語っていうのがありまして、例えば、なんとかにという助詞であったりとか、なんとからっていう、設備詞といった文章を構成する上での、必要な単語なんですけれども、こういったものを、付属語というんですけれども、その付属語はたくさん出てくるのでコストを低くして、その動詞や名詞っていうのは、比較的低いっていうので、コストを下げるということで、コストを上げるっていうので4っていうものを設定します。すると、こんな風になります。で、実際にこの与えられたコストから、その各候補がどれだけのコストであるかっていうものを計算します。例えば1つ目ですと、このような、候補が先ほどあったんですけれども、じゃあこの候補のコストはいくらかっていうものを計算すると、パスが、11111111っていうふうになってて、単語が44414なんで、これ全部合計すると、コストになります。で、他にも、4つ候補あるんですけども、それらの全部の候補を計算すると、このようになります。で、これを見てみると、この3番目の、18、例えばこれはこちらで言うと、こっちでは下を通ってこっちでは上を通るといった、この候補が一番コストが低いというふうになります。で、このコストが一番低いので、これを解として出力するといった方法です。なんですけれども、今回、候補は4つだったんですけれども、実際は単語辞書っていうのはもっとたくさんの言葉が入ってまして、あと文章が まだ短いっていうのがあって、4つだったんですけれども、これが増えてくると一気に候補の数が増えます。爆発的に増えることになります。そうなってしまうと、全ての候補のコストを計算して一番低いのを探すっていうのが現実的に不可能になってきます。計算がちょっとかかりすぎて不可能というふうになってしまいます。そこで入力文をある一定の
ところで分割してそれぞれのコストの結果を統合するといった方法があります。これによって文章が入力される文章が長くなったとしても、まあ、候補が爆発的に増えたりすることがなく、コストの計算が高速に行うということができます。その方法の一つとして、その方法としてビタビーアルゴリズムといった手法があります。こちらは動的計画法、まあ、DP というものの一つなんです。でしてメカブや茶筅といった、まあ、解析のソフトでも採用されているもので、しかも英文の品質解析にも使われているとても重要な、まあ、アルゴリズムの一つです。で、このビタビアルゴリズムを使って実際に貝の最小コストをちょっと探していきます。このカッコ、あ、すみません、この説明がないですね。カッコの中に入っているのが文頭からその単語までのコスト、最小コストです。文頭から根までの間の最小コストが5なのは、まあ自明なんですけど、例えばここだと、まあ、元気までの最文頭から元気までの最小コストが15というふうになっています。これは、まあ、上を見た結果こうなっているんですね。で、今度、まあ、下の通る道もあるんで下からも計算してみると、これは1たす4たす1、1たす4たす1たす4っていうので、まあ、合計10っていうふうになって、さっきよりも低いので、まあ、本当の最小コストは10だったっていう、文頭から元気前の最小コストは10だったっていうふうになります。で、ここから後ろについても、まあ、同じように行った結果このようになります。と、文頭から元気前の最小コストが10というのはもう変わらないので、元気から文末前の最小コストを求めることができれば、その10足す、まあ、こちらの最小コスト、元気から文末前の最小コストを足すだけで、まあ、文末前の文頭から文末前の最小コストというものが求まることになります。最後に、道語のそれについて説明します。まず道語というのが何なのかというのを説明しますと、さっき、最初の方で説明した単語辞書の中に、含まれていない単語が、道語となります。例えば、先ほどだと、ちょっと待って、あ、すいません、辞書に入っていなければ、まあ、道語ということになります。で、その道語っていうものが存在してしまいますと、そもそも先ほど表していたラティス構造っていうものを作ることができません。途中で解析が、まあ、ストップしてしまってできなくなってしまいます。そのため何とかして、まあ、道語を処理しないと、まあ、解が出てこないという状況になってしまうんですけど、その解決する方法の一つとして、例えば漢字が連なったものであったり、カタカナが連なったものっていうものを一つの単語としてとりあえず扱うということにして、それに対して高いコストを与えます。そうすることで、もしその単語やカタカナの、まあ、連続した単語っていうものを使わなければもうどうしようもないっていう時は使って、いや、そうじゃなくても、まあ、辞書の単語でなんとか解析できるっていう場合はそちらが使用されるっていったことが行うことができます。で、道語というものが発生する、まあ、原因としては、例えば新しい言葉などがあります。例えば、まあ、新しい言葉、例えば、例えばカタカナの連続で言うとエゴサであったりとかは辞書に載ってないんですけれども、まあ、一般的に使われている、まあ、単語だったりとか、あと固有名詞、新しく例えば出た本のタイトルとか固有名詞は、固有名詞というか、まあ、例えば漢字の連続だったりとかして、まあ、辞書には入ってないけど、まあ、使う必要があるみたいな、そういうのが道語として、出てきてしまうっていうことがあります。で、本日の私の発表は以上です。ありがとうございました。